日本弁護士連合会から配達証明郵便が来ました。これはどういうことかというと、実はね、弁護士の懲戒請求の申し立てをしたんです。下の概要欄にあるんですけども、関連動画ぜひご覧いただければと思います。概要としてはね、私が管理しているサイトについて、なんか情報を消せっていうような弁護士の文章が送られてきて、それになんか刑事罰もあり得るみたいなことが書いてあるから、そんな嘘だろって言ってね、まあ、弁護士に電話したらなんかえらい僕は恫喝みたいなのされたんですね。でそこでね申し立てをしたんですけども、まあこれが最終処分ということになるんだけど、多分ね僕ね弁護士会のそういうなんていうのかな、事情能力ってあんまし期待してないんですよ。これ今初めて開けるんですけど、多分僕はね認めずに終わってるんじゃないかと思うんですよね、うん、多分処分なしじゃないかな。どれどれ、ちょっと決定通知、通知、決定等本を添えて通知します。はい、それで多分ね、そうだね、棄却します。そんなことだろうと思いましたよ。まあよほどのことがないとね、弁護士会ってね何もしないですからね。要はあれだね、その大阪弁護士会の言う通りっていうことですね。で、まあ詳細はね、あの前の動画を見ていただければいいんだけども、これで分かったことは、弁護士っていうのはね、その刑事罰なんかにならないようなことでも、はったりかましてくるっていうことです。これ刑事罰になるんだよって言って。で、それについて問い合わせると、もうわらーとか言って発狂して、騒いで脅して、それでガチャンって電話切るんですよね。だから、結局ね、司法試験なんかって言っても、結局はね、記憶力とか学力しか測れないんで、こういう倫理的なものとか良心とかそういうものについてはどうしようもないですし、で、こうやってね、刑事罰でないものをなんか刑事罰だって、これまさにね、オレオレ詐欺の手口ですからね。よくやってる。あれと同じことを弁護士がやるっていうことなんで、やっぱりこの法律家というものに対処するときは法律というものをね、ちゃんと、ね、理解してないと、本当大変なことになるので、皆さんね、弁護士からこれは刑事処分に値するとか損害賠償責任が生じるとか言って言われることがあっても、それって本当にハッタリの可能性があるんで、で、弁護士だからって常に丁寧に紳士的な対応をするというふうにはね、限らないんで、本当に恫喝してくることもあると。で、それに対して何か、じゃあ弁護士会がね、それに対して何かこう、処分を下すのかとかね、何かしら事情能力を見せるかって言ったら、そういうことないですから、もうこれを見た通り、弁護士会っていうのはそういうものに対してもう知らぬ存ぜぬの態度なので、だからその、弁護士っていうのを、なんか、この専門家だからね、とても信頼できる、クリーンな仕事みたいに思っちゃいけないです。やっぱり、中には、おかしな人がいるということが、まあこれでわかると思いますので、皆さんね、弁護士と対峙するときもね、弁護士の言うことを絶対ね、真に受けちゃいけないです。特に弁護士っていうのが何かね、自分に対して何か不利益なことをしようとしてる場合っていうのは、もう平気でね、はったりかましてくるので、そういうことを知らないとね、それこそオレオレ詐欺みたいな被害に遭ってしまうので、ぜひね、皆さん気をつけていただければと思います。ということで今日はね、まあ動画だと3回にわたってお伝えしました。この弁護士に対する懲戒請求の顛末でした。まあ僕の予想通りの結果になりましたね。